つまり大砲の一撃を食らっておいて失ったのは足一本。正直驚いたな。今はどうしているんだ？かの人には我らが道具や物資を供給しておる。以来薬室にて上様のために戦いに加わりたいみたいだったわ。どうやって成し遂げるつもりなのかしら、その障害で。なーに。藪の御殿を見てきた。広くて守りは固い。頼もしいな。そういえば。はい、お侍さん。無限よ。若い衆は実に好奇心があるの。会えて嬉しいよ、じいさん。おお、若い忍びの隼人じゃの。わしも嬉しいぞい。拓磨殿、もう準備が整いましたか？ちと体が鈍ってしもうたかの。荷物はでは作戦を作戦。藪大名の悪行は明るみになった。影様とつながっているだけかもしれないが、拙者は奴こそが張本人だと考えておる。方法は一つしかない。奴に近づくにはもう動いて。奴がじきに我らに気づくのは間違いない。最も危険な作戦になるかもしれぬな。ならその心構えが欲しいの。これを。火縄銃か。見たこともないほど小さいが、よくできているな、じいさん。最終手段として使うんじゃ。わしの一つ目の貢献じゃ。次のは藪討伐となるじゃろう。なら俺が一緒に行くぜ。あらゆる助けが必要。私も行く。ありがとう。感謝するぞい。よし、必要なことは何でも協力いたそう。では拙者は江戸へ向かう。上様へ計画をお伝えせねばなるまい。なら私も共に向かうわ。戦場以外で二人でいられるのは久しぶり。嬉しいことだ、愛子殿。では準備をさせていただこつまりこの3人だけで警備のきつい御殿にいる大名様に対抗するってわけか。見込みの低い作戦だな。盗まれたがってるものもあるだろうけど、その子たちのためにやるんじゃない。藪大名を倒すため。傭兵と子供、どんな物語になるんじゃろうの。超警这里边我了。以前より数が多いな。藪の挑戦ってわけか。わしが逃げたのも知っておる。奴が警戒するのも当然じゃ。鎧で武装した護衛が3人中庭にいる。正面攻撃はすべきではなさそうだ。お茶を飲んでるよね。なんだ。いい犬だ。いつも小さな島のところでお茶を飲んでるのよ。ほう、いい作戦じゃの。この薬を持ってきなさい。こいつを飲み物に少し混ぜてやるんじゃ。再来再放毒、配毒。あの塔はどうだ？あそこから射撃できるんじゃないか？奴を外に呼び出せれば可能じゃの。護衛たちが奴の死を見るってこと。そしたら
みんな一斉に私たちを探し始める。ならもらった火縄銃をついに使うことになりそうだな。その時まで使うのを取っておくべきじゃ。それと爆弾も持っておる。 Para. 緊急の時のためにの。ほう、そいつはよかった。よし、始めよう。Oh my. Mungkin kita sui ya nih. Này có chia. Sẽ quý đầu bìa này có chia. Thì tốt có đeo chắc có chậm. イエイ、やった。準備完了。面白そう。我が刃は鋭い。水のように動け。上に行こ若い力じゃの。う。突入する。静かに。手机两代吧，这样，这样子，仕掛けがいっぱい。簡単ね。静かにして。メロディー、蛇みたいに巻いてるわ。なかなか面白い設計じゃの。お主のものか。いつも寝てるけど、ネジを巻いたらその子はとっても興奮するわ。そうなのか。どう他の者に知らせろ。哦，那个冒黑，改成主动，先 save，以前 save，一嘞，音を立てるな。上に行こ若い力じゃの。这样，一，楽しいわね。なかなか面白い設計じゃの。お主のものか。いつも寝てるけど、ネジを巻いたらその子はとっても興奮するわ。そうなのか。う。手裏剣術。哎，像你更改，所以我感觉这应该，这个应该要先改过。
突入する。刀を使うか。音を立てるな。水のように動け。差し足。はっ、上に何があるか確かめましょう。若い力じゃの狐が狩り中よ。ネズミ。静かに。刀を使うか。音を立てるな。水のように動け。できるわよ。上に何があるか確かめましょう。若い力じゃの差し足。ゆっくり。所以，哎，被按照了。なかなか面白い設計じゃのお主のものか。いつも寝てるけど、ネジを巻いたらその子はとっても興奮するわ。そうなのか。どう動くか見てみたいの。後で見せてもらえんか。未来か。いいですよ。起来电管，你加起来，所以这爱改管，这移民拢是看一边，这个有一平常人。我ながら上出来。誰もいらないんでしょ他本嘛应该是无法度爬，无法度爬悬，所以一定要行头前。要行头前，要处理这个人。爬电管，其实爬遮，要爬遮起来，是要行这条咯，行这边。楽しいわね。簡単ね。静かにね。今行くわ。
静かにして。狐が狩り中よ。就这样就结了，这人稍微都哦，你来对，哦，こそこ数よりも腕だ。也找你未来对帮我点，所以突入する。何か考えつかないと音を立てるな。看不住，水のように動け。色猫と鳥。そう神道召静か使い。にね。家里未来对，所以。待つのって退屈。也看起，他也洗车被更多位。哦，这边过来看家，靠腰。素敵なメロディー。抜き足。落ち着け。集中だ。音が静かに。音を立てるな。是よ。水のように動け。哦，后来就是，他库玛被安抓过来。やった。道があったと思うけど、こそこそどこだっけ。我ながら上出来。鳥の声。良いぞ。景色でも楽しまんかい？うん、いい考えじゃのう。いい策じゃ。行かないの？グズグズしてちゃダメね。抜き足。静かにね。どこに行ったのかしら。あれ、何？気のせいかしら。準備完了。
哦，只行来行去，所以这个人嘛是，哦，这麻烦。我都改变。そうだね。楽しいわ。へい。ゆっくりと。そう。メロディー。俺の仕事いくわよ。あそこまで行けないな。家行き、行らないか。くそ。ここにいるはずなんだが。何かあるぞ。ここにいるのは分かってるんだ。所以是爱改应的嘛。这个个台戏了，这个给搬过来哦，够麻烦呢。鳥の声。さしあし。できるわよ。道がないぞ。蛇みたいに巻いてる素敵なメロディー。今行くわ。我が刃は鋭い。どこでやるからだ。搁走倒转去。哦。啊。够麻烦。上好是安尼。誰もいないな。突入する。静かに。突入する。水のように動け。お。狐が狩り中よ。静かにして。メロディー。行くわよ。素敵なメロディー。簡単ね。いるのか。近道があるよ。へい。ゆっくりと。気のせいだろ。鳥の声。待っても無駄だな。何かあるぞ。誰かいるのか。手裏剣が使える。俺が敵の気をそらす。伊个有这我煞袂记啊。我当然好啊。だといいんだが。音を立てるな。
手裏剣術。行き道がないぞ。そこには行けない。Ay, 楽しいわね。素敵なメロディー。今行くわ。鳥の声。数よりも腕だ。すごく鋭いわ。突入する。 मैं क्या मेरा माफ 道はまっすぐとは限らない。水のように動け。音を立てるな。Oh. 静かに。何か考えつかないと音を立て。水のように動け。突入する。静かに。つまり書類をなくしたということか。それでは誰でも鶴山に来られてしまう。お許しください。ヤブ様の護衛も攻撃され、タクマが逃げました。愚かなやつじゃ。幕府の部下が拓磨を救出させよったな。以前老いた片輪が我を殺そうとした。将軍がここまで来ぬのなら拓磨が来るであろう。貴様の無能の代償がどの程度か理解できたか。はあ、ヤブ様、心配いたしました。心より恥じております。この卑しい私めに切腹をさせていただけますか。ああ、いいだろう。せめて品位を持って死ぬが。 Année de Messi. お前、介錯人を務めよ。ありがたき幸せ、ヤブ様。すぐに執り行え。将軍め、紙と筆を用意しろ。影様へのお手紙をお書き申し上げる。残りのものは死体を片付けておけ。妻と茶を飲む前には終わらせろ。奴は影様ではないようだ。そのようじゃな。じゃがされとて同じ。藪大名は死ぬべきじゃよ。報復を考えてるんだろう。そう言っているようだ。ああ、晴らすべき恨みはあるのう。じゃがこう考えるんじゃ。もしここで逃がしたら影様を支え続けるじゃろう。悪いやつね。わかってる。どうします隼人先生。いいさ。復讐したいってんだらな。じいさん、しようじゃないか。どちらにせよ報酬はいただくんだ。互いの理解ができたのう。突入する。静かに。
맞아. 猫と鳥簡単ね。メロディー行くわよ。탄제볼거라 걔가 가면서 잘하시죠. 맞아. 비나 하야토 잘담걸. 静かにして。あそこまで行けない。水のように塔には人がいる。ああ、新しい長距離銃を試す絶好の機会じゃの。俺は騙されんぞ。見つけたら侍が門にいる。無限の力はないのじゃ。 아. 야, 빠워. 빠우요. いいさ、復讐したいってんだらな。じいさん、しようじゃないか。どちらにせよ報酬はいただくんだ。互いの理解ができたの。できるわよ。待っている。てんだ。突入す。あ、出てこい。塔には人がいる。ああ、新しい長距離銃を試す絶好の機会じゃの。 아, 더요. 또 내봐. 음. いいさ、復讐したいってんだらな。じいさん、しようじゃないか。どちらにせよ報酬はいただくんだ。互いの理解ができたの。我ながら落ち衝着け。撃。音を立てる宇宙だ。面倒だな。音を立てるな。道はまっすぐとは限らない。 아, いいさ、復讐したいってんだらな。じいさん、しようじゃないか。どちらにせよ報酬はいただくんだ。互いの理解ができたの。音を立てる。そこまでいけないな。なんだ。幼児隠れの術、まだ準備はできていない。道はまっすぐとは限らない。音を立てるな。塔には人がいる。ああ、新しい長距離銃を試す絶好。 시와신 딴죠 파오. 자꾸 いいさ、復讐したい 자꾸 ってんだらな。 본비나 じいさん、しようじゃないか。どちらにせよ報酬はいただくんだ。互いの理解ができたの。落ち着け。途中だ。水のように動け。塔には人がいる。ああ、新しい長距離銃を試す。絶好の機会じゃの。侍が門にいる。無限の力はないのじゃ。じゃがの侍の鎧とて 자가 良い戦術からは守れんわい。なぞなぞかな。行くぞ。仕掛けがいっぱい。メロディー行くわよ。仕事だ。道がないぞ。手裏剣を使おう。いるのは分かってるんだ。狙いは外さない。他の者に知らせろ。おい。 어여. 어, いいさ、復讐したいってんだらな。じいさん、しようじゃないか。どちらにせよ報酬はいただくんだ。互いの理解ができたの。音を立てるな。なぞなぞかな。準備完了。突入。あ、道がないぞ。塔には人がいる。ああ、新しい長距離銃を試す絶好の機会じゃの。侍が門にいる。無限の力はないのじゃ。じゃがの侍の鎧とて
良い戦術からは守るんわい。手裏剣術。風にそこまでいけないな。아 치아거지래. 저거네. いいさ、復讐したいってんだらな。じいさん、 시기하려 저기로. どちらにせよ報酬はいただくんだ。互いの理解ができたの。音を立てるな。やった落ち着け。突入する中だ。面倒。塔には人がいる。ああ、新しい長距離銃を試す。저기로. この機会じゃの。侍が門にいる。無限の力はないのじゃ。じゃがの侍の鎧とて良い戦術からは守るんわい。見つけてやるからな。行かないの？素敵なメロディ新行事学士。静かに。そこまでいけないな。 아. 또 가지레 알세리가. 侍が門にいる。無限の力はないのじゃ。じゃがの侍の鎧とて良い戦術からは守るんわい。ー。静かにね。待っても無駄だな。手裏剣を使おう。音を立てるな。 타이니 가오비아 대시. 어. 逃げられたか。 잠깐. いや、狙いは手に入れ水のように。 뭐? 侍が門にいる。無限の力はないのじゃ。じゃがの侍の鎧とて良い戦術からは守るんわい。差し足。準備完了。気のせいだといいんだが。 仕掛けがいっぱい。素敵なメロディー。 手裏剣が使える。狙いは外れた。誰かいるのか。音を立てるな。 아. 侍が門にいる。無限の力はないのじゃ。じゃがの侍の鎧とて良い戦術からは守るんわい。ワナさん、素敵なメロディー。いるのか。待っているぞ。手裏剣が使える。いけないな。誰かいるのか。俺が敵の気をそらす。静かに。幼児隠れの術。準備いいわよ。鳥の声。差し我足。が刃は鋭い。音を立てるぞ。道がないぞ。今の突入する。音を立てるな。 侍が門にいる。無限の力はないのじゃ。じゃがの侍の鎧とて良い戦術からは守るんわい。鳥の声。誰かいるのか。いつでも準備はできている。道がないぞ。何かあるぞ。
返事いただくぞ。まだ時間がいる。突入。俺の手裏剣男だ。頂戴する。静かに。犯人だよ。あっちからやってきた。水のように。 Oh. Oh, iba na ako eh. Oh, okay. 無限の力はないのじゃ。じゃがの Siyempre, 侍の鎧とて tita. 良い戦術からは守れんわい。 Isyong hungay. Hwaka chiara. Chita. 気のせい Chika. だといいんだが。ここできるわよ。素敵なメロディー。待っても無駄だな。道がないぞ。ここにいるのは分かってるんだ。仕事だ。手裏剣を使おう。Ikaw magkano? Kaya ikaw na. 気のせいだろうな。猫と鳥の声。準備完了。面倒だな。だといいんだが。何かあるぞ。 Oh, ayun. 音を立てるな。風を切る。暗殺者だぞ。 What? 聞こえたぞ。 Eh, siya, Zachary. Siya, okay. 侍の Oh, pe. 無 Oh, nagsaya 限の dito. 力はないのじゃ。じゃがの侍の鎧とて良い戦術からは守れんわい。静かにいるのか。突入する。ここは立ち入り禁止だ。 Oh, yung team deal. 侍が Oh, 門に。 say. 無限の力はないのじゃ。じゃがの侍の鎧とて良い戦術からは守れんわい。 Ano ito? Kay Kwan. 悪用。ペタ。 Ilong. 逃げられたか。 Jim. そう面白そう。静かにね。そうだね。鳥の声。出てくるよ。数よりも腕だ。道がないぞ。見つけてやるからな。手裏剣術。待つのって退屈。新手裏剣が使える。気のせい水のように動だといいんだ。け。静かに。いや、狙いを手に入れる。 Ay. Ka. 道はまっすぐとは限らない。手裏剣術。 Baca. なぞなぞかな。 Oh, 静かにね。 Boy, shake wa ku ne. Yan si. 仕掛けがいっぱい。素敵なメロディー。今行くわ待っているぞ。いるのか。手裏剣が使える。あそこまで行けないな。誰かいるのか。ここ
卵。そうだな。やったこの虫けらが今の面白そう素敵なメロディーこそこそと这样行，数よりも腕だ。给我们听一下。誰かいるのか。気のせいだないぞ。誰かいるのか。あるぞ。手裏剣が使える。手裏剣術。せいせいせいやった。あ、だといいんだが。逃げられないぞ。我都跳了。嗯，素敵なメロディー。ワナさん起きてね。鳥の声楽しいわね。超えたぞ。我が刃は鋭い。あそこまでいけないな。水のように動け。音を立てるな。なんだ。やべえ。俺見たんだ。こそこそと这边要处理。嗯，许魔嘞，そうだ。他古马也在冲的。話はまだ終わっとらん。誰も気づかんわい。わかったわい。賢明じゃのう。看到这阿舅嘛是被嘛爱改，实在是就烦。行くぞ。幼児隠れの術。水のように動く。誰かいるのか。哦，大概拢洗不掉。生气ね。ネズミの近道があるよ。準備完了。そうだな。行过来太恭维。剣術。静かに。動くな。待っているぞ。やった。刃が血を欲しがって水のように動け。
手裏剣術まだだ。まだ準備はできて、まだ時間が、まだ手裏剣が、剣術。静かに。ゆっくりと。止まれ。静かにね。仕事だ。水のように。行かないの？できるわよ。抜き足。助けてくれ。いるのか？どうやって動かねえ。正々堂々と俺を守ってくれ。分かっている。あれはなんだ？ほう、面白そうじゃの。殺されているのは分かってるんだ。奴らはここだ。일단 이어의 한제 敵はまだいるかもしれん。気をつけるんだぞ。足跡か。ここにいるはずなんだが。 이어의 한제 일단은 세인 クマ、消えちまった。何もないな。追跡は得意じゃないのに。もういないぞ。落ち葉に戻れ。待っているぞ。猫と鳥。俺が聞いた。その逆だぜ。誰もいないな。気のせい。だと言う 아이 なら 다쿠마 아이키라 깜지야 잘했어. 커마혼 誰もいないな。 순로의 짜오기야. 待っても無駄だな。静かに。水のように動け。いなくなったぞ。手裏剣を使おう。手に入れた。そうだな。突入。 또 깨지네. 정말 완. 今行くわ。そう。蛇みたいに。嫌なサプライズでしょ。素敵なメロディー。 샵 샴푸이 샴푸이 今の聞こえたぞ。そりゃまずい。茂みに隠れているのか。うまくいったわ。私にもらってほしいって。なんだ。我ながら上出来。雲の巣に足を踏み入れるってね。鳥の声。 좋게 なんだ。狐が狩り中よ。目の中を張ってるのか。こそこそと。バッチリな罠ね。何か見えるぞ。援軍を呼
しむぎる。え、顔や。じゃあ、水のようだね。こここそこそと狐が狩り中よ。しかっ超えたぞ。どうにもねえ。届かねえ。正々堂々と戦え。誰かに意味があるから。なんだ。出てこい。どこだ？上だ。攻撃してるぞ。くそ。刃が血を欲しがった。静かに。いいか。見つけ次第攻撃だ。どこに引きやがった。手裏剣総大する。あれなんだ？そうだったな。いなくなったぞ。誰もいないな。持ち場に戻れ。最高だな。突入する。気のせいだろうな。準備いいわよ。静かにして。鳥の声。なんだ。抜き足。無理。茂みなんかカモフラージュにならないぞ。バッチリな罠ね。うまくいったわ。今行くわ。神道滅却。犯人だよ。あっちからやってきた。茂みに隠れているのか。くまなく探せ。でも顔が来这个垃圾桶嘅冇咁世界。拙者からは逃げられんぞ。幽霊ではないのだぞ。本当に何者かを見たのか。消えてしまったわけではあるまい。どこに行ったんだ。何を探せばいいのだ。俺が聞いたの。捜索を打ち切って持ち場に戻れ。面白そう抜き私にもらってほしいって。そうだな。我ながら上出来。嫌なサプライズでしょ。素敵なメロディー。静かにして。そうだな。ああ、罠なくしちゃった。メロディー行くわよ。嗯，不行，第六罪恶。鳥の声。素敵なメロディー。素敵なメロディー。次。誰かいる。できるわよ。俺は騙されんぞ。そこで止まれ。バッチリな罠ね。なんだ。他のこそ者に知こらせろ。そ誰もいらないんでしょう。
簡単ね。誰もいらないんでしょ。狐が鳥の声。暗闇に隠れているのは分かっている。隠れても無駄だ。俺の手でやっつけてやる。バッチリな罠ね。 Kailangan mo pa iso. 簡単。誰もいらないんでしょ。 Ayun ka ulit. Yeah. Sino yun? Sa'yo? 雲の巣に足を踏み入れるってね。素敵なメロディー。鳥の声。誰だ。ゆっくりと。幕府のやつらか。藪の中を張ってるだろ。もらうわね。静かにね。そうだな。 조금 가실까요? 雲の巣に足を踏み入れるってね。素敵なメロディー。藪の中を張ってるのか。バッチリな罠ね。援軍を呼べ。そう。静かにね。素敵なメロディー。 인정. ゆっくりと。いるのか。隠れても無駄だ。逃げようとしても無駄だ。ちょっとワナさん。茂みなんか。 다들 집에 안 좋아하니라. 어, やつは薄いだ。言うことなんか聞くなよ。素敵なメロディー。我ながら上出来。騙されんぞ。ゆっくりと。あれはなんだ。継承だ。継承。 そうだな。もらうわね。そう。静かにね。素敵なメロディー。メロディー。行くわよ。こそこそと。今行くわ。逃げようとしても無駄だ。 신경을 抜 힘. き足。誰もいらないんでしょ。差し足。静かにして。素敵なメロディー。雲の巣に鳥の声。暗闇に隠れているのは分かっている。この虫けら。抜き。もらうわね。 치구야 빠빠에. 静かにね。できる鳥の声。暗闇に隠れているのは分かってい 아이, る。 짐디어. 抜きや。もらうわね。今行くわ。素敵なメロディー。雲の巣に足を踏み入れるってね。できるわよ。静かにして。そう。静かに。 또 바이 영이랑.
かんいや鳥の声。今のこそこそと茂みなんかカモフラージュにならないぞ。狐が狩り中よ。止まれ。もらうわね。そう、静かにね。さしあし。もらうわね。静かにね。我ながら上出来。楽しいわね。誰もいらないんでしょ。静かにし。メロディー嫌なサプライズでしょ。こそこそと分かっている。俺は騙されんぞ。バッチリな罠ね。足足ゆっくり。できるわよ。はっ。いった。茂みに隠れているのか。茂みなんかカモフラージュにならないぞ。茂みに隠れてるのか。見つけ次第攻撃だ。本当に敵を見たのかよ。なんだ。敵はまだ近くにいる。気をつけろ。足跡か。奴らを見かけたか。茂みに隠れているのか。恐怖を教えるんだ。隠れさせるんじゃないぞ。拙者からは逃げられんぞ。まだいるぞ。これは気を抜けない。足跡か。那唔錯，向內擼來擼去了。啊，もらうわね。楽しいわね。静かにして。雲の巣に足を踏み入れるってね。聖吉や。先のギャン。要安怎メロディ全部ー行くわよ。時機最重要，这样就排列。こそこそと。そう、静かにね。素敵なメロディー。そうだな。狐が狩り中よ。さしあし。
バッチリな罠ね。 なんか困ってるよ。いや我ながら上出来。貴様の墓場だ。よものめ。どこまで届かね哦，一个堆来加，要求，来处理。誰もいらないんでしょ。静かにして。抜き。メロディー。雲の巣に足を踏み入れるってね。鳥の声。俺だ。こそこそと。藪の中を張ってるのか。今行くわ。できるわよ。楽しいわね。是有，那有前功，干，冲他小，但他贵了，ゆっくりと。哎都会在，もらうわね。哦，操，他不把起来，おう、そうじゃの。誰も気づかんわい。景色でも楽しまんかい？ああ、少しの間じゃ。哎，待つのって退屈。好呀，静かにね。ほう、面白そうじゃの。ああ、少しの間じゃ。うん、いい考えじゃの。いい策じゃ。いいすじゃ。聞いたことを何でも鵜呑みにするのか。嗯。危险吧？想要一个洞啊！我加个五个，哦，麻烦，这要为边仔加起来，来回到对面，这恐怕应该是加个底，较好处理。第一个，仕事だ。言うことなんか突入する。どのぐらいじゃろうか。そ考えがあるのじゃな。わかったわい。誰も気づかんわい。我が刃は鋭い。音を立てるな。水のように動け。静かに。音を立てるな。突入する。哦，水のように動け。応戦中。哦要，啊，音を立てるな。よいぞ。有意思。景色でも楽しまんかい？ああ、我慢じゃ。
待っても無駄だな。突入する。静かに。水のように動け。静かに。突入する。Oh, acá ya. 俺が聞いたのはその逆だぜ。 Es 種ヶ島の羨む。落ち着け。集中だ。口には気をつけろよ。音を立てるな。剣術。逃げられないぞ。家になんかカモフラージダメだ。ないぞ。できん。这也是东西啊。音を立てるな。静かに。水のように動け。音を立てるな。なぞなぞかな、こそこそと。今行くわ。近道があるよ。やつはバカだ。言うことなんか聞くなよ。道があったと思うけど、どこだっけ。抜き足。わな素敵なメロディー。ゆっくりと。我ながら上出来。隠れても無駄だ。バッチリな罠ね。暗殺者だと。屋根の中を張ってるのか。ここ一帯を探すんだ。どこに行ったんだ。俺は騙されんぞ。茂みに隠れているのか。待っても無駄だな。何もないな。持ち場に戻れ。啊，狼狈贼了。聞いたことを何でも鵜呑みにするのか。近道をする必要がある。猫と鳥。静かにして。誰もいらないんでしょ。
狐が狩り中よ。奴は薄のろだ。楽しいわね。し静かにね。俺はそうじゃないって聞いたが。さしあし。簡単ね。メロディー嫌なサプライズでしょ。そのうちみんな忘れるさ。出てきてください。いるのか？誰だ？気を散らしちゃいかん。そう茂みなんかかも静かにならないぞ。できるわよ。隠れているのは分かっている。誰がいるのか？なんでもないな。藪の中を張ってるのか？侵入者だ！そのうちみんな忘れるさ。我ながらちょうどもらうわね。雲の巣に足を踏み、素敵なメロディー。メロディー。行くわよ。出てきてください。こそこそ風かと。ちょっとネズミの歯もらうわね。うん、ちゃんと動くわね。楽しいわね。素敵なメロディー。なんでもないぞ。どこに置いたっけ？確かにさしあしもらうわね。簡単わ。雲の巣に足を踏み入れるってね。素敵なメロディー。そう、鳥の声。できるわよ。散らしちゃいかん。我ながら上出来。お願い。今行くわ。なんかカモフラージュ。私にもらってほしいって。奴はバカだ。言うことなんか聞くなよ。我ながら上出来。そう静かにね。ネズミ。素早い担当さばきじゃの。過酷な毎日じゃったかの？一人でいるとさ、時々誰かが襲ってくるものじゃない？行方不明。そんな人にはさ、痛めつけてやるの。二度とできないほどにね。効率的な戦略じゃな。今行くわ。抜き足。突入せ。静かに。おう、そうじゃの。少しの間じゃ。ああ、我慢じゃ。誰も気づかんわい。